来た。うわ、来た。始まりました。始まったって。来たって。恥ずかしい恥ずかしい。もう始まってたやん。小滝望です。あやましょうです。森重聖です。佐々木大地です。よろしくお願いします。お願いします。ちょっと喋って喋って。直し中。始まってる。始まってますよ。さあ、今日第一放送ということですけども、はい、今日も撮影してましたね。してましたね。してました。どうでした？今日。大丈夫ですか？今日もう盛りだくさんで食べまくりましたね。食べまくりましたね、はい、あの美味しいご飯がたくさん出るっていうのもこの六報堂四つ色日和の魅力ですからね、うん、よって言ったけどな最初に六報堂ね。いや朝から食べませんでした今日。食べました。もう何から言ったらまずクロックマダム。クロックマダム、はい、皆さんご存知ですか？クロックマダム、はい、僕たちはもちろん知りませんでした。洒落たやつですわ、はい、ムッシュじゃないよクロックマダムね。で、何食べました？たこ焼きね。たこ焼きね。たこ焼き食べました。ミネストローネもね。ミネストローネも食べました。ミネストローネは俺が作りました。作った手ね。作った手。いやいや、俺が作ったんだよ。手とかやめて。手とかないんだよ。改めてこのドラマ、どんなドラマでしたっけ？このドラマはですね、鬼ちゃんどうぞ。一つの六報堂。鬼ちゃんどうぞ。言うから喋んねん。言うちゃれ。六報堂というね、あの、はい、喫茶店がありまして、うん、そこのこう僕たち店員4人の店員がいるんですけども、そこにこう悩みを抱えた方であったりとか、こういろんな思いの方が訪れて、その方たちを食であったりとか、この会話をしていって元気づけていくっていう、こうね、作品になっていますね。その通りです。すごい素晴らしい。癒し系飯テロドラマと呼ばれております。素晴らしい、はい、さあ今日1話放送ですけども、あとまあ約1時間後ですよね、11時半から、はい、そうかそうか。どんな思い出がありますか？どんな撮影でした？どんな回ですか？どうですか大地君？大地君、いや僕はあのいきなり最初のシーンが、うん、あの大西君の布団をあ予告でも使われてますよね。そう、布団を剥がすシーンで、あの大西君に緊張してた。そんなねまだ距離も今ほどね、あの大西君の布団を剥がしていいのかな俺みたいな。いや結構でも豪快に言ってたけどね。今緊張してたみたいに言ってますけど、うん、本番ではなんかズボン脱がされるんちゃうかってぐらい派手に操られてましたよ僕。イルカ抱いてたからね。でももう1ヶ月以上前ですか撮影はね。そうですね。そういう前の記憶ですけど、翔ちゃん的には僕はどんな思い出が？ネギ切ったことが一番思い出に残ってますね。うん、最初の方かな。あもうクランクイン一発目にネギ切ってますから、ね、うん、あのおはようっていうシーンですね。 そのハグ前ですよ。ハグ前。あそうか、ハグ5かな。ハグ5か。ハグ5。リューチェ的には思い出、俺はあの予告にも使われてたあの歯磨きのシーン。ああ4人で、ね、洗面台で歯磨きするねんけど、 あったね。そう、それがめちゃくちゃこうなんか初めてこう4人で一緒のシーン撮ったんちゃうかな、うんうんうん、その時に。それもクランクインのシーン。そう、クランクインの日で、かなんかすごい楽しかった。なんか、うん、クランクインの日やけどちょっと息合ってたりとか。うん、そうね、うんうん、楽しかったです。僕的にはあの1話のゲストのイブさん、うん、ああイブさんね、と僕のちょっとしたなんていうんですか、顔面対決じゃないですか。はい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 。見ましたよ。見ました。負けてなかった。マジっすか。うん、そこやっぱちょっと見てほしいなと思いますね、うん、はい。最近の現場の雰囲気、現場の雰囲気どうですか？どうでしょう。最高なんです。ずっとキャッキャしてません？うん、なんかこう美味しいもの出てきたらこうキャッキャしてみんな写真撮ったりもしますし、うん、なんか本当にこんなにもこうワンチームの現場があるっていうのはめちゃくちゃ楽しいですし、毎日こう、ね、現場来るのが幸せですね。確かに、うん、現場で癒されてるわ。癒されてる。だからもう本当キャストスタッフもねすごい仲良くやってますもんね。そうですね。なんかもう仲良すぎてやるよって怒られるぐらい。怒られますもんね。ダッシュってね。そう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 。スタッフさんのモノマネとかもね、うん、知らしたりする時期で、ね、でももう撮影もね、撮影自体は後半に差し掛かってきてますから、はい、確かにもう寂しい思いも抱えながら頑張ってますけど、あっという間ですけど。座長ののんちゃんの印象、はい、皆さんどうですか？怖いなぁ。のんちゃんはどうですか？やっぱ優しい。年上、一番年上から見てどう思うんですか？やっぱ優しき巨人だから優しい。大地くんもでかいでしょ、うん、同じでかさぐらいの人に言われたくないのよ。いやでもむしろ大地くんとかでかいでしょ、うん、
一緒ぐらいかな、84、はい、84、ピッタピッタ、あピッタ、同じですね、うん、でやっとね、僕はのんちゃんって嬉しい、だんだん照れなく呼べるようになってきて、今度はね、今度はあの葉山くんが翔ちゃんって呼んでほしいって言われてリクエストがどんどん新たにあのミッションね、ハードルが1個上がったんで、ね、翔ちゃんはまだ照れて言えない、かわいい、かわいい、大西ちゃんなんて言うんですか、まだ大西くんな気がする、大西くんはまだまだまだ大西くん、リューチェとか呼べる、でも大西くんはなんかその大西くんが距離の詰め方うまいから、大西くんって呼んでてもなんかこうなってるんだよねどうなってるんだそれ、うん、嬉しい、のんちゃんってやっぱあの、うん、かっこいいよね、うん、そリーダーとして、そんなことないですよ、あとやっぱこう安定感がねすごいよね、水としてのね、冷静だよね、うん、本当にこう水に引っ張られてるっていうのはもう感じますよね、いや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 全然それは皆さんがもう面白くしてる、のんちゃんなしの水はもうないです、あと甘えるのはうまい、ね、うまい、あ甘える具合がこうわかる、このここまで来たら嫌だっていうところ絶対超えずギリを攻めてるバレてんすかそれ、ここまでじゃないほんのちょっと心地いいところの甘えをずっとしてくるんだよ、うわバレてる俺がめちゃくちゃ人見て甘えてんのバレてんすかいやうまいなと思う、本当にそれに大地くんもまんまとハマってるっていう、そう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 、ハマられてんの、そう、 うわバレてるわ、うん、すごいっすねそれ気づくの、はいや、うん、視聴者のコメント読もっか、ほんまやいっぱい来てるよ、読みますか、何て来てるの、皆さんハッシュタグ四つ色ライブでお願いいたします、3点、あ、手を振ってだって3.8 万人も見てくれてるんですか、ありがとうございます、そんな見てんだよ、怖っ、今日さ、やっぱさ、スタッフさんがさあの、うん、ほら、声出したりとかしたらさ、うん、聞こえちゃうからって言ってさ、面白かったらこうするよって言ったんだけど、まだ1回もこうするだから我々滑ってる、まだ滑ってる、ね、あ、今やってもらったね、強制でしてください、いこれはノーカウントだよ、これノーカウント、皆さん強制ですよ、きなこちゃん可愛いです、あ、きなこちゃん、そう、え、今日もあったくない、今日もありました、皆さん、そうきなこちゃんっていうね、六報堂で飼ってる、まあ僕が飼ってる猫ちゃんが登場するんですけども、本当に可愛いんですよ、まああの1話の予告でも使われてましたけど、ベッドでのモフルシーン、うん、これは本当に必見だと思います、今日もね、撮影してまして、実際にモフルシーンありました、あったね、毎話毎話ね、出てくるぐらいありますけど、本当にご飯もそうですし、スイーツもそうですし、僕たちのわちゃわちゃぶりみたいなのもそうなんですけど、きなこちゃんをモフるシーン、こちらも必見でございます、ありがとうございます、ありがとうございます、すいません、もう食べちゃいました、素敵ですね、そう、ポーズしてってすごい言ってる、チキチキ、おチキチキ、チキチキ、チキチキ、チキチキ知らないですか、知りませんか、ちょっとね、大西さんの、もう俺知ってたら変でしょ、チキチキでしょ、かわいい、かわいい、あんのよ、考案してちょっと何言って、チキチキポーズって言うんですけど、ピースしてもらって、それを閉じてもらって、それをほっぺたに刺す、これでチキチキって言うんですよ、おーいチキチキおじさんがすげえだろおーいえ、そんなの言ってくださってるんですか皆さん、チキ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 、これはレアよ、この4人でのチキチキウィンクウィンクウィンクね、ウィンクウィンクウィンク、その皆さんいっぱいコメントくださってますね、ありがとう、正直きなこちゃんが一押しです、そんな、そういうことでもいいんです、別にこの中から推しを見つけつつありませんから、ね、3.9 万人すごい、猫好きの方もこれ見てて癒されるんじゃないですか、いやほんとね、人物にも癒されるし、うん、猫飼いたくなるよね、飼いたくなる、ほんまに、うん、連れて帰りたくなったもん、かわいい、何、あと何来てます、かわいい、大地くん照れてるって、大地くんはね、よく照れるんだよでもそれが可愛くないですか、大地くん、可愛い、照れやだよね、僕でも大地くんムードメーカーですね、グレ、めちゃめちゃムードメーカー、グレは劇中の中でも僕たち、まあ、3人ですか、こう引っ張ってくれる核となる人物でもありますから、本当ですか、いや、1話見て思いましたけど、もうまた照れてるよ早いな、あ、ゆうちょ、そうや、成人おめでとう、ありがとうございます、おめでとう、ありがとうございました、なんかベタですけど抱負とかあるんですか、抱負ですか、でもなんかこうこの成人迎えた年に、うん、この新年からこのドラマに出させていただける、しかもこう六報堂というめちゃくちゃこう素敵な現場で
こう本当に自分としても一回り大きくなれるような現場なので、うん、何でしょう、お芝居にももっともっと挑戦していきたいなっていうのがありますね。立派、おめでとう、完璧かい、素晴らしい、20歳で本当に出てる、大人や大人、なんか出てますよ、うん、左隣の人の好きなこと言って、書いてくれてるんで、じゃあリュウチュからいきますか。わしや、のんちゃん、のんちゃんはね、なんかほんまにこう先輩でもあるんですけど、事務所の、うん、でもなんかこうほんまにお兄ちゃんみたいな存在で、こう時には甘えれるし、こうなんか相談事もできるっていう、めちゃくちゃ頼れる兄貴ですね、うん、あと笑顔が可愛くて、あと和服が似合って、メガネも似合います。ありがとうございます。笑ってない、みんな盛り上がってますね。これ翔ちゃんですか。翔ちゃんはあの関西人ってこともあってね、僕たち3人関西人、ね、あの本当に最初から喋りやすかったですし、あの積極的に、僕人見知りなんですけど、喋りかけてくれて。嘘だよ、人見知りじゃないよ、人見知りなのよ、本当は人たらしだよ。だからあの距離がこちらもぐっと詰めてく、あの行けて、本当に感謝してます。ありがとうございます。人柄の良さというか、あったかさに救われました。はい、ありがとうございます。翔ちゃんから大地くん。大地くんはやっぱり肉体美でしょ。ああ、これは、まあ、この先物語の中で出てくるかもしれないしね、うん、まあもうとにかくすごいじゃん、見てて、もうやっぱみんなのさ、筋肉先生みたいなさなってる。やっぱその辺はやっぱ大地くんって本当にやっぱ筋トレしてる人ってかなりストイックじゃん、うん、ご飯とかもう本当自分で毎日作ってきて現場で食べてるから。そうね、そう、もうやっぱ、いや、そういうの恥ずかしいよ、どんだけ出れるのよ。ずっと出れてるやん。逆に大地くんからこう回って、あ、いいですか。いや、僕大西くんはもういろいろ好きなとこはあるけど、やっぱ絵力の強さがすごいドラマとしてはかっこいいなと思う。どういうことですか。なんかこう見た時に大西くんがこう映ってるその画面がもうバツッと決まるっていうか、おお、ね、すごいいい目してるっていうか、おー、すごい、僕本当に一回り以上違う、11個ぐらい差があるけど。じゃあ一回り以下です、ね、以下でした。一回り以下ですね。惜しい、惜しいな。だけどすごい尊敬できるところたくさんあるのがもう好きです。あー、嬉しい、照れる照れる。コメント、歯磨き、歯磨き、再現、再現って、セリフが出てこないです。こんな感じ。あ、俺覚えてる。お、何？え？やっぱお正月は和菓子がよく出るね。うん。和菓子ね。うん、あ、みたらし上がったじゃないか。いやいや。多めに用意しとくねでしょ？そうやそうや、多めに用意しとくねでした。うん、まあ、そういえば、うちの庭で野菜がたくさん採れたんですよ。皆さん。晩ご飯に鍋なんてどうですか。お、いいね。お鍋といったら、せーの、みそ鍋。チーズ鍋。さあ、あ、もう時間だ、もう1分半しかない、もう時間だ。世界一平和なインラインしてる俺ら、うん、インラインっていう、インラインっていうね、インラインっていう、3.8万人インラインね。すごい、いろんな人見てくださってありがとうございます、本当に。もうこそこれ1分ちょいですけど、あと1分ちょっとで終わっちゃいますけど ね、あと45分後ですか、うん、はい、11時半からもう始まる、はい、ドキドキや、始まります。楽しみですね、楽しみ、やっぱついにいよいよ第1話が放送ということで、最後1分ということで締めていただいて、はい、のんちゃん、はい、2022年1月15日23時30分から六報堂四つ色日和第1話が放送されます。本当に僕たち頑張って、大変な時もありましたけど頑張って撮影しております。なんか最後の本当にほっこりするような、ドラマとなっております。そして最後の最後には、視聴者の皆さんが「えっ!?」と「あっ!?」ってなるようなサプライズもございますので、ぜひ最初から最後まで余すことなく楽しんでいただけたら嬉しいなと思います。じゃあ何ですか、チュキチュキで締めますか。締めますか。チュキチュキ公式ポーズみたいになってますけど、ドラマ関係ないです。ドラマ関係ないですけど、うん、最後やりますよ、はい、せーの、チュキチュキナッシュでーす。黎明もぜひ聞いてください。えらい、聞いてねー。